ます。そんなわけでいかがでしたでしょうかね。いきなり1曲目になっちゃったというか、僕この先生方の中ではね、僕一番分かっていること当然なんですけど、なんか起こりそうなコンサートになるかなということでよかったかなと思いますけどね。はい、ありがとうございます。で、続いて、2曲ほどですね、お聴きいただければと思います。今回一応、愛をテーマに新作をということでしたけれども、残りの2曲も愛にちょっと絡んだね、テーマの曲ですね。一つは、小さな願いという曲タイトルですけども、こちらは先ほどお話にありましたテレビドラマの花より団子というドラマですね。こちらの最初のねメインテーマですね。続編リターンズというのもありましたけれども、最初の、メインテーマちょっとこの、小さな編成で商品ですね、こちらはね。でもう一曲、こちらは、メイン、ちはやふるというアニメーション、ちはやふる、映画の方、実写の映画の方がね、先日も公開されて非常に話題になってたと思うんですけれども、僕がやったのは、実写の方ではなくて、もうちょっと前に放送してましたアニメーションの方ですね。こちらも話題になったんですけども、はい、それから、メインテーマをお送りしたいと思います。お聴き